皆さんこんにちは。浦島坂田線の浦田です。島です。坂田です。です。千田です。というわけで皆様にご報告がございます。なんと浦島坂田線、この度長くない？こんなに引っ張る人いる？かつてマンション借りることになりました。というわけでね、浦島坂田線ハウス借りることになりまして、はい、やった。これマジでまだ今のところ全く何もないんですよ。何もない。何もないね。もう真っさらですよ。真っさらです。カーテンもない。はい。テーブルもない。テーブルもない。で、あの YouTuber 必須のソファーもないと。ソファー大事よね。大事よ。ソファーなかったら YouTuber じゃないから。そうだ。あ、そうなんだ。ソファーを置いて、そこにぬいぐるみがいる。あー、よく名光景やな。そうそう、それがないと YouTuber ではない。 YouTuber じゃない。まあ、僕らも YouTuber をやりたいというわけではないんですね。 YouTube をちょっとやってみたいというわけで、はい、浦島坂田線ハウスを借りることになりました。はい。一人ずつ実はアイテムを選ばせていただきまして、私がソファー、僕は絨毯とカーテン、そう、僕はテーブルを買いました。 YouTube 特有の、お、特有、おしゃれなやつ。おしゃれなやつ。わお、楽しみ。セナさんは掃除機とぬいぐるみです。ぬいぐるみ買ったんですか？ぬいぐるみ買ってきた。必須ってさっき言ってたから。確かに一番必須。確かに言ってたよ。で、今回確かに買うものは選、それぞれ選んだんですけど、まだ見せてません。はい。そうね。まあ、これで一つずつちょっと紹介しつつ、浦島坂田線ハウスを完成させようと。はい。おお、楽しそう。一発目の企画やん、これ。一発目の企画。それでは紹介していこう。こう。はい。じゃあ誰から紹介していく？やっぱりね。うん。ソファよ。ソファです。で。カーテン、カーテン絨毯、カーテン絨で、机、机、机で、掃除機やろ。もう、まずは敷くものからじゃない。そうね、下から、下からこういこうか。そうね、ちょっと重ねていく感じ。じゃあ、回してお願いします。じゃあ、まずは島から行きたいと思います。いや、センス試されるんで、これは。あ、これだから、そうなんですよ。そう、結局、この4人はそのお互い買ったものがどんなものか分かってないし、そう、サイズ感も分かってないわけ。そう、確かに。我々はそう、ぶっつけ本番やから、うん、まあ、そこがどうマッチングするか、噛み合うか、うん、センス、センスの問題です。はい、それでは行ってみよう。はい、シェイ、はい、行けってだろう。なんか YouTube っぽくないか。なんか、それではマーシーお願いします。お願いします。お待たせしました。誰も開けたりやね。お願いします。誰も開けない。来たー。怖え怖え怖え。何でかない。はい、島が買ってきたこちらが絨毯、そしてカーテン。まあ、早速ね、この買ってきたやつたちを、はい、まあ、敷いて取り付けて、うん、いきたいと思います。イエーイ。はっ。おー、いや、いいな。向きは、向き、向き、こうちゃん、こうこれ、これじゃあコロコロみんなでする。オッケー。じゃあ俺サザエさんするわ。サザエさん、何やそれ。サザエさんする。あの、こうやって行きます。これ誰の。はい。はい。おー、え、いいじゃん。めっちゃいい。めっちゃいいやん。いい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 。サイズ感良くね。良い良い良い感じ、良い感じ。しかも足の感覚も良いわ。サクサクするよ、サクサク。どんじと、あ、あ、あ、こじゅうと、こじゅうとめ、こじゅうといる。みんな行きたかったみんなのに。オッケー。じゃあ次はカーテン。カーテン、カーテン。さあ、気になるカーテンなんですけれども、全くサイズ感が読めなかったということで、一応そのオーダーメイドなんですけど、今からつけてみて、これがバッチリハマれば、え、測ってないの？それは、俺知らんもん、このままのサイズ。だから、これもしかしたらもう一回やらなあかん。買い直さなあかんやん。買い直さないといけない可能性があるんで、今から。何をオーダーしたんだよ。いや、あの、ない。にゃー。やかましいわ。しょうがない、しょうがない。じゃあ早速つけていきたいと思います。はい、はい、ということで、無事ね、絨毯も敷いて、今カーテンも設置し終わりました。
いろんな問題があって、合鍵とかね、うん、あの実際に見れなかったんですけど、うん、はい、もう事前にあのスタッフさんが、まあ、写真を撮ってくれてたんで、うん、その写真を見ながらもうあの決めたんですけれども、うん、気になるサイズ感こちらです。どうぞドン。いや、これはすごい。これはすごい。見てぴったりすぎ。ぴったり。これすごいよ。これ下ちょっと空いてるけど、それは僕の付け方で見せただけで、ちゃんと入ってます。まあ、調整すればね、もっと下にもできるんで。綺麗。いや、これすごいわ。すごい。めくんなよ。全モザイクですからね、これね。めくんなよ。めくんなよ。あ、こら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 。めくんなよ。絶対ね。めくんなよ。線がどこや。何あれ、線がどこや。なんだこれ、線がどこや。こら使えるかわからない映像、そんな。マジこれは、うん、なんでこの色にしたの、この色合いというか。個人的にはやっぱりその黒とかが好きなんですけど、家とも黒のカーテンなんですけど、うん、まあ一応その浦島坂田線ハウスということで、うん、ちょっとこのゴージャス感、うん、豪華客船って言って歌ってるぐらいなんで、はいはいはい、ちょっとまあこうゴールドチックな感じで、なるほど、はいはい、派手すぎず、でもちょっとこう見た感じ、なんて言うやろ、エレガントな、エレガントな感じじゃないですか、うん、高貴な感じ出てるね。そうそうそう、もうだからね、あのちょっと映えるんじゃないかなと。どうぞ。いい、まさには我々にふさわしいという感じでございます。はい、はい、じゃあ、はい、次はソファーですね。わかりました。じゃあ浦さんかな、はい、そうね、ソファー置いてこのここがちょっと完成に近づくと思うんで、絨毯とカーテンとソファーの調和が取れるかやな。そう、浦島コンビのコンビネーション、息の合う、馬が合うかってところ。確かに、はい、任せてください。これは確実に合います。行ってみよう。イエーイ。じゃあ次は私のソファーなんですが、はい、これジャンプするとなんと、うん、皆さんソファーに座ってることになる。なんだって、すげえやん。すごいからね。そんな好きやって。じゃあ一回せーのでジャンプね。騙されると思って。騙した。天井気をつけてね。いくよ。せーの。うわー。なにこれ。ソファー。やば。でかー。めちゃめちゃでかいな。これ3人。めっちゃいいソファやん、これ。3人用らしいんだけど。うん、クッションもついてるやん。俺らやっぱ、細いから細いから。ガチャガチャや。4人普通に座れるもん。うわ、やばやらかやらか。俺、もともとスタッフさんが写真撮ってくれたので分かってたから、そのここが白じゃん、壁がね、壁が、うんうんうん、で、まあ、下がねちょっと暗かったから、はい、俺がもうマーシーが明るいのを持ってくるのも予想し、うん、素晴らしいんだな。で、ちょっと調和が取れたという感じ。なるほど、これはいいバランスよ。いいですね。いいなという感じでございますね。いや、見事です。ということは、素敵、この1が我々の YouTube の動画のスタートとなるわけですね。そうなりますね。から生まれていくんやな、はい、いいですね。ええやん。じゃあここの次は机じゃん。やっぱ何個ね、机欲しいですもんね、ここにね、うん、じゃあ机お願いします。はい、お願いします。それだと私です。行ってきます。いってらっしゃい。バイバーイ。一人でやって。え、じゃあ次は坂田さん。はい、皆さん期待してくださいよ。期待しちゃうよ。どうやって出すの？ハーってやるから。おっ、それで出てる。ボンってやるよ。ちょっとやって。ハー。お前がやるとかい。いくよ、見とけよ。ハーしがりやな。出そう、戻そう。はい、というわけで私が用意した机はこちらでございます。なるほどね。結構良くない？これってさ、セット？え、こうやってあれやね、こうやって使う公園。違うよ。あ、そうそう、公園とかにある椅子じゃないから。岩盤浴みたいな感じ、ね、違う、普通に机おしゃれやろ、これ。熱くないわ。岩盤浴ちゃうわ、これ。ボケんな。鉄板ちゃうわ。お前ボケを探すな。探すな。消化しろや、ええやんとか言えや。いいやん。いや、ね、木やから、ウッド感が出てる、ね、呼吸してるわ、これ。もう何言ってんねん。これさ、たまたまか分かんないけどさ、ソファーと色が似ててさ、ほんまや、ね、なんか揃えてきたみたいな。確かに感じあって。いや、確かに、確かに、確かに、わざとじゃないですか、ちゃんと選んだけど。それはもう島くんがやっぱり、うん、島くんと浦さんが、うん、こういうの来るやろなって呼んだ上でのこの大人の感じ。素晴らしい。すげえな。しかも俺らに大事な顔が反射しない設計。一番大事なの、うん、食べ物とか食べても ここで映んない。そう、虹は映れへんから、これ。じゃ
瀬名さんですか。任してください。私がこれ全てが決まるってことですか。そうね。いや、この部屋の待って、掃除機やね。ぬいぐるみ。あ、ぬいぐるみはね、ぬいぐるみ、掃除機とぬいぐるみ。掃除機のぬいぐるみね。どうやって出すんですか、ぬいぐるみは。マーシーみたいにこっち持ってくる。わかりました。召喚じゃないんや。はい、じゃあよろしくお願いします。はい、お願いします。それでは、せいなさん、どうぞー。誰が開けたり、なんだ、なんだ、おっ、うわぁ、ダイソン、ダイソン、めっちゃいいじゃん、ダイソン、あダイソン、イエーイ。やっぱり、掃除機のベンツみたいな。あーね、掃除機械のベンツ、フェラーリ、フェラーリ、ダイソンに来ました。なんだ今、なんで今、ダイソンできました。ダイソンできました。ダイソン作っちゃった。え、あ、開いてる、開いてない。これ誰や、さっき髪の毛切るために無理やり掃除機開けたやつ。あれあれ、お前だよ。いや、僕だけじゃない。お前ら。まあいいとして、現物持ってきますか。あ、これ入ってない。これ入ってない。あ、すごい。いや、あれ待って、あ、なるほど、ダイソンって中身こういう感じで入ってるんですね。おい、こんなもんあったぞ。お、お、お、これが入ってる。これですか。汚いんだよ。泥棒入った後やん。はい、でもダイソンですよ、もうこれすごいね、便利ね。これコードレスで、もうなんかもうサラミン感がすごいね。ね、これね、ちょっとすごいんですよ、機能が。何何、外れるんですよ。やってやってやって。ここ外すじゃないですか。はい。持っててもらっていいですか。はい。で、うん、ここ押すと、うん、こうつくやん。はいはいはい。こうやって、こうやって打つと、うん、おぉー、何やねんこれ。どうぞ。俺そんな来てないし。あ、そう。あ、あ、失敗失敗した。何やこの制度。この制度何やねん。さあ、じゃあぬいぐるみいきますよ。はい、ちょっと3つあんねん、3つ買ってきた。まずは3つもあんの。もっと今後増やしていくかなと思ってみんな買ってきて。ちなみに今回は浦島坂田さんのぬいぐるみは自分のしか持ってへんやつね、多分。そうね、だから自分のやめました。なるほどなるほど。そう、みんなが持ってきてほしいな、逆に。うん、じゃあいきます、まず1匹目。1匹目、あー気になるな。もうだってあれやもんね、今後の動画にずっと映っていく人形ってことだもんね、この後ろで、はい、いや、まあもしかしたらクビにされるかもしれない。なる可能性もありますけど。じゃあいきますよ。はいはい、バン。なんてガンコちゃんやねん。ザワザワ森やん、ガンコちゃん。俺らとどういうつながりやんの。なぜなぜ。いや、やっぱりあの半金考えたら NHK 無難かなみたいな。ああ、ザワザワ森のガンコちゃんね。そう、なんで開けてあげて、まあ、みんな知ってるしね。開けてあげて、開けてあげて。わー、これは、まあ、かわいいよね。おい、まあ地雷感じるかもしれないけど。みんな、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 ガンコちゃんのガンコのどこですか。あ、いいね、いいね。あ、かわいいやん。次、全然いくよ。2個目、はい、ドン。はい、これ知ってる。何これ。あ、これあれや、マイナスみたいな、みんなで遊ぼうみたいなやつの。ウータン。違う、ピカチュウやろ。ウータン。これ知らん。みんなで遊ぼうじゃなかったっけ。そこ何だっけ、何これ。とりあえず、じゃあもう一回やります。なんでウータン。ピカチュウ。ピカチュウちゃんの。違う、ウータン。イーブイ。ウータンちゃう。ポリゴン。違う、ちポケモンちゃう。これも NHK。 かわいい。これも NHK 縛り、もしかして NHK。 これは女の子。これは性別がちょっとわからない。あ、あ、チミジン。いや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 、あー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 、もうウータンのウータンが。待って待って待って、ワンワンとウータン。あ、見たことある。ワンワンの相方。ワンワン、はいはい、見たことある。そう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 。お前次のやつワンワンじゃなかったら一人見たぞ。でも NHK 出張出張タグ取ったれ。逆にさ、そう、な、予想してみる。いや、取り方やばい。取り方やばすぎやろ、お前。ラスト予想していい。 NHK で来てるから。 NHK、 お前さ、お前はさ、なんなんやえ、NHK で来てるからな。まあ、多分こういう系なんやろな。そうっすね。なんかスプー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 ポロリポロリポロリゴロリやポロリ。ポロリの方ね。ジャジャマルピッコのポロリ。ポロリ。古いね。違った。はい。グッチ言うぞ。グッチ言うぞ。え、三次元。確かに。ぬいぐるみ化されてそうやけど、もうカットポットやってませんから。わっ、ニョッキニョッキ。
ニャッキー、ニャッキー、パパ来た。はい。ヒカキンやヒカキンさんじゃない呼び捨てやめて呼び捨てやめてじゃあ行きますよ。正解なんやろ。正解は皆さん残念ながら外れ。はい、こいつ。うわー、やっちゃうぞ。ニャンチューじゃん。うわー、盲点やったな。ニャンチューか。ニャンチューか。あー、開けてくれた。いやー、はいはいはい、開けてくれたな。ふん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 。言い方やめろ、言い方やめろ。ニャンチューやん。ニャンニャンニャン。やっさー、下見んでいいの。見な、見ろよ。いや、そこないねん。歯医者歯医者ニャンチューにしました。なんでこの3匹をまず、うわすごい、私の坂田センダハウスに、はい、ちょっと招こうかな。うわー、オッケー、オッケー、はい、オッケー。やめろ。こんな使い方するやつ嫌。早く置けよ。なんで普通に置くの。早く、そんなんちゃうやつ。早く置けよ。どうこれでも、やばいですね。頑張る気ですね。これこれさ、教育番組みたいになってる。めっちゃおもろいやん。あ、ええやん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 。怖っ、次来た時倒れてたら怖いじゃん。はい、というわけでね、はい、はい、じゃあ浦島坂田線ハウス、ソファーもそれ、ソファー、テーブル、絨毯か、もう遊んでるやん、こいつ。なんか集中せよ。まとめさせろ。おい、ホストまとめ、ホストクラブかよ。ホストクラブなってるよ。まとめさせろ。というわけで、はい、浦島坂田線ハウス、はい、ハウスというか一角、まだ部屋の一角ですね。撮影スペースで、撮影スペースが完成しました。イエーイ。はい、これからね、どんどん、まあ、YouTube、まあ、実写動画を撮った時はここの部屋を使ってね、うん、やっていくので、どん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 またちょっとずつ何かが増えていくかもしれません、はい、お楽しみに。というわけでこれからもよろしくお願いします。お願いします。